だ。ました。やっぱりいた。あー、抜けちゃった。いいサイズですね。まだどうかな。育ったやつですね。大丈夫かな。あ、また抜けた。これはいいサイズじゃないかな。
サイズ、なかなかいいサイズで釣れました。サンキューな。いいサイズ、23センチってとこだな。4センチはないんだろうな。太鼓あっていい魚ですよね。うい、それな、ちょっとかわいそうだろお前。よいしょ、いったかな。ありがとな。見事。旅がまだやっぱすごいね。フライがやっぱゴルジュスレスレ。これはすごいよ、オレンジが。いいサイズだ。いいわな。いいわなです。きれい。水色がすごい。見えてないです。はい、ありがとう。これはちょっと大きいね。うん、24くらいあるかな。ねえ、5あるかな。多分24ぐらいじゃないかな。うん、まあ、測ってみりゃいいんだろうけど。綺麗だね。ね、うん、トラ柄模様、この虫食い模様がすごいよね。うん、いやー、一回バラしたんよ。あ、そうなんですか。一回スーッと入ってって金振りで、もう一回流したらちゃんと食ってくれた。よいしょ。
ました。これは白いな。黒いと思ったら白いですね。もう日が当たらないからなのかな。真っ白。ほんと綺麗な色だな。はい、ありがとな。サンキューな。ああ、また抜けちゃったよ。あ、切れたー。出始めましたね。うん、小さいおちび、うん、ね、はい、サンキュー。Sparks on quiet streets, two hearts finding where to meet. But life pulled us apart, left me talking to the dark. If I called you tonight, would it feel the same? Or have we both moved on to different days? いい出方したね。まあでも手応えは、うん、まだいけんじゃね。When the world
しみなんだよいやらしいとこいるな、本当本当にやらしいとこにいるわね、いろいろ出てくるんでこれ。感じだ。え？オッケー。はい、サンキューな。はい、ありがとう。